なんじゃこりゃ、海賊。お、なんかこんな人がいます。これ初めて、こいつは。ことのちゃんが来てます。バカンスコーデを見せてください。リゾート地でお出かけする服装を見せてください。リゾート地、参考ボタニカル T シャツです。なんじゃこいつ、いきなり課題を出してきた。こんなバンダナしてバカンスは無理だ。ボタニカルシャツ、これがバカンスか。これいいじゃないか。バカンスはしょい。あと網をなくして、これでいいんじゃないか。見せていただいて、ちょっとまだです。マツコのファッション、マツコじゃない、なんかファッションチェックみたいになってる。していかないと。バカンスコーデお願いします。バカンスコーデお願いします。なんかくれた。何、初めて無視してたまさみさんがプレゼントをくれました。ありがとうございます。これバカンスっぽいな。これはこれかな。ちょっと試着します。バカンスっぽいのはどれでしょうか。スパイダーマンかな、それともこうかな、こうかな。お、前結びワイシャツ、スカートだし、これバカンス、バカンス、トップスはバカンス、サイデリックシャツ。サイデリックってなんだこれ。バカンスっぽオーバーストライプ、これかわいいね。女性ものっぽいのばっかり。どんな、あ、ストライプストライプになっちゃう見てこれストライプ。バカンスっぽいのはちょっと今ね、これでコーディネートして、警官の服、あれ全部消えちゃった。このバカンスっぽいマルチストライプパンツと青シャツ、これなんかバカンスっぽいものを持ってない。こうかな、こうかな、こうかな。バカンス運動帽らしい。これ赤帽かぶってる、赤白帽。バカンス、これかな、中折れ
ちょっと似合わない。ご飯粒なんかいらない。バカンスっぽい服装になってください。バカンスといえばやっぱスリッポンかな。ちょっとシャツが気に入らない。もかし、おわっしょい。ちょっと気に入らんねこれ。シルクハット、あ、シルクハット、これあげたやつだ。これバカンス、バカンスっぽいかなこれ。これね、買います。このままいきます。バカンスっぽい。いい感じやね。あ、これキネオさんが褒めてくれてるからこれいってみます。チェンしていこう。バカンスといえばやっぱちょっとこれ結構日焼けっぽくなって、バカンス、これかな。オッケー、お願いします。お、バカンスというイメージぴったりのコーディネートだと思います。お、ありがとう。仕立て屋クーポン差し上げ。ありがとうございます。ケイトスペードのケイト、ケイトから来ている。ありがとうございます。しっくりこないね。これにしよう。兄弟じゃないね、これ。ね、うん。
カンフーな服。なんじゃこりゃ。ちょっとストライプばっかりちょっと嫌。着替えまーす。なんじゃこりゃ。見てこれ、すごい変なになっちゃった。どうしよう。血のパチあった、デニムあった、デニムと、うわ、上着がある、麦わら帽と、これかな、これお願い、いいな、スニーカーがやっぱり、では投資家ワッショイの投資家棟へようこそ。投資家ワッショイの家を裏口から紹介します。バーベキューコーナーとか作業台がありまして、ここにはペットのワンちゃんがおります。ペットのワンちゃん、ここは家なんですけど、庭がちょっと DJ ブースがあったりとか、結婚式場の椅子があったりとか、あとサーフボードとか、あと他の人たちも勝手に家の敷地まで入ってきます。猿や猿。ここはですね、プライベートビーチです。魚はあんな、桃の服、釣りするぜ。足食った。プライベートビーチにはこんなハンモックがあります。ハンモック見えなくなったね。ハンモックがあるんですね。飲みついてる。猿、猿待て、猿。あれ。猿、お前飲みついてるぞ、飲みが。飲みがついてる、かゆいんですよ、飲みがついてんだよ君。スラックスなんかいらないから。飲み取ってあげたいのに、いらない。
スラックスで出てるのがいいです。のみ猿、猿さん取れた。砂漠にはやっぱ生えないんですね。これ間違ってここに置いちゃったやつは生えないみたいなんで動かします。ヤンケーお、どうしたヤンケこれぐらいにしておきます。以上です。